ミレニアムパレードというプロジェクトは、まあ、東京カオティックサウンドみたいなコンセプトで作りまして、まあ、それこそいろんなジャンルのクリエイターだったりとかサウンドっていうものを東京の街並みのように軽薄に混ぜて一つの街を描けたらいいなという思いで立ち上げました。映像、ミュージシャン、メディアアート、いろんなそのシーンの人たちが集まって一つのバンドみたいなのがミレニアムパレードだと思っていて、音楽を学んでいく中で音楽業界、日本の音楽業界ではその欲が満たせないというか、俺もそうだし周りにいっぱいいて、今まで学んできたことだったりトライしてきたことを最大限活かせるようなものをできたらいいなと思って、それこそまだ公開してない曲でいろんなシンガーだったりラッパーだったりが参加してくれたり、より今後も、ね、いろんな人とつながっていくバンド、そういうバンドかな。この前ライブローンチパーティーをリキッドルームでやったんですけど、やっぱり音源と同じ必要性っていうのはあんまり感じてなくて、やっぱりライブでは肉体性を帯びてた方がやっぱりお客さんにも伝わるし、今回はもうビジュアル、それこそ 3D 演出だったりとかっていう映像演出もバンドの一部というか、そういう楽しみ方もできるので、それこそ音楽的にコアな人ももちろんですけど、ライトに音楽楽しんでる人も楽しめるようにしたいなとは思ってます。はい、ありがとう。